キャンピングカーに乗り続けて30数年、年齢とともに旅のスタイルも変わってきた。今の旅にあった理想のキャンピングカーが欲しい。そこで作ってしまえということで、このバスを手に入れた。前回この赤かった部分にはサフェーサーを塗ってから元の白色と同じトヨタの058を塗りました。ボディ両側に残っている社名看板の跡も右側だけとりあえず塗ってみました。しかし前回塗った場所と元々の塗装の色が全然合わないんですね。10年前の塗装はだいぶ変色してしまっているようです。そして今時 GPS のアンテナを屋根につける必要はないのでアンテナを外しました。その線の穴をパテ埋めしたところも塗らないといけないし、おでこ部分にあったへこみをパテ埋めしたところの塗装もあるし、それを全部部分塗装していくとまだらになってしまいそうなので決心しました。全塗装します。とりあえず塗装が終わった部分のパーツは戻しておきます。置き場所も狭くて邪魔になるし、ネジがなくなったり付け方を忘れてしまわないうちに戻しておきます。部分塗装だけで済まそうと思ったんですけどね、ちょっと甘い考えでした。ペンキもあと2缶注文しました。それにしても足付け作業、ボディ全部磨かないといけないのは考えただけでもゾッとします。この時はまだあんな悲劇が起こるなんて思ってもいなかったんです。あれ、この部品どうついとったんやろ。これちゃうしな。忘れたな。忙しくてね、なかなか触る時間が取れなくて、ずいぶん掘ってたらこんなことになっちゃうんですよね。完全にいつものパターンですね。旅行の予定を入れるとその日程ばかり仕事の依頼が来る。何か始めると忙しくなってできなくなってしまうんですよね。あ、わかった。こうや。ああ、よかった。無事元に戻せそうです。全塗装の準備です。エンブレムなどついている部品を外します。マスキングって結構手間なんですよね。エンブレムは両面テープでついています。無理やり引き剥がすと割れてしまう可能性があるので糸を通して外していきます。外れました。グリルや照明、他の部品も外していきます。なかなか外れないなと思ったら、こんなところにもネジがありました。
養生とマスキングをしていきます。エンブレムの後は残った粘着も取らないといけませんね。ドライヤーで温めながら取ると粘着が柔らかくなってすぐ取れました。残った粘着は粘着剥離剤をかけて取っていきます。ほぼほぼ取れましたね。そしてまた足付け作業をしていきます。また腕パンパンになるんでしょうね。おでこの傷をパテ埋めしたところも磨いて段差をなくします。後々塗装が剥がれないように隅々までしっかり足付けします。さあ塗っていきますよ。屋根ははしごに登ったり降りたりしながら塗っていかなければならないので、足もパンパンになりそうです。少しずつはしごの位置をずらしながら塗っていきます。ちょっと塗ってはまたペンキ、硬化剤、希釈剤を混ぜてスプレーガンに充填します。一度に混ぜてしまいたいところですが、時間が経つと固まっちゃうそうです。恐る恐る塗るとザラザラしたサメ肌になるし、ツヤを出そうと攻めると垂れる。塗装ってむずいですね。でも垂れたものは仕方ないのでごまかしていきます。
カッターナイフで削り取ってペーパーで磨くとほぼわからなくなります。素人目にはですけどね。ヤスリだけで磨くと周りの塗装が取れちゃうんで、また塗らないといけないんです。でもカッターで出っ張ってる部分だけ剥ぎ取るとうまくごまかせました。まあまあ綺麗にできたので、これでいいことにします。そして何日間かかけて塗り終えたのですが、悲劇が。塗り終えて隣の養生を外してみてびっくりですよ。ペンキを3巻使ったんですけど、ここまでが1巻目2巻目で塗ってきて、3巻目これだけなぜか明らかに色が違う。これペンキの配合絶対間違ってますよね。もう明らかに色が違うんですよね。なんかここだけちょっと青みがかった白で、これトヨタの058という色なんですけど、ここまではだいたいまあ素人目には色の違いはまあ多少はありますけど、わからないぐらいの感じで来てるんですが、ここからペンキ3巻目に入ったんですけど、こんなことあります？これでドアの裏とか他にも塗っちゃったとこあるんですよね。もうショックです。変なツートンカラーになってしまいました。参るわ。とりあえずペンキの購入先のお店に連絡してみます。ちゃんと対応してくれるんでしょうか。今回はここまで。次回をお楽しみに。次回、変なツートンカラーになってしまったバスは一体どうなるのか。ペンキ販売店のまさかの対応とは。最後までご視聴ありがとうございました。せっかく塗ったのにそんなことある？同情するわって思った方はチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。